日目と3着での確定番。その7番大橋の後ろが4番谷田であります。初日は先行勝負の押し切り、昨日も早めに動いて2着と力を見せております。今節2連隊の4番谷田。特選スタート。9番矢口に挑戦していきます。その谷田には3番泉田、6番高橋の難関コンビ。6番高橋が今節は連日直線いい伸びを見せております。一本棒各ライン3名ずつ 3×3 の3無線周回青番はバックを通過道中半ばを過ぎました。3コーナー2センターとカーブしていきます。一本棒のまま左手前方周回番は赤色残り2周を示しております。ここでまずは4番車谷田が動いていきます。気合の先行となるんでしょうか。2番車山田は前受けから突っ張っていくのか。一旦9番車矢口を抑える動きからここで踏み込んだ4番谷田。マーク3番泉田、6番高橋と難関勢ですが、ジャンから一気に行きましたのは9番車矢口です。ここは逃げてアピールしていきます。矢口の先行に1番小橋、3番手7番大橋と、まずは上越勢主導権、関東ラインの主導権、幕1 4番手キープは4番車谷田。2番山田は7番手からの幕に届くかどうか。ここでぐんとスピードが上がっていく。しかし9番車矢口がかかっております。4番手からまくり込む4番谷田。9番先頭番手1番絶好も4番7番そして3番6番追い比べとなった。ゴール番は1番7番の抜け出し。3着争い接戦です。